まだ用があんのかい、佐々木さんよ。なんだ、バレてたのか。さすがだな。いやー、さっきは悪かったよ。俺も空気読めてなかった。な？金だろ？いや、噂には聞いてたんだ。駆け込み寺っつってもただじゃねえってことは。ほら、5万でいいんだろ？今日は船でちょいと儲けてよ。しかし一軒で5万た。あんたもいいしのぎじゃねえか。羨ましいぜ。なんか勘違いしてるみてえだな。俺はそんなんじゃねえよ。ああ？おい待てや、何だってんだよ。これじゃ足りねえってのか。いくら出しゃ仕事回してくれんだ。元坊5年上皇、あんたもそれで干上がってる口だろ。ヤクザが足洗った後に待ってる地獄の5年間だ。口座も作れなきゃボロアパートすら借りられねえ。スマホの契約なんてもってのほか、保険にすら入れねえ。当然そんな奴を雇う職場なんてめったにありゃしねえ。そこまで分かってんならさっさと。近江と東上界の大解散で世間に放り出された連中がみんな苦しみながら頑張ってんだ。それをあぶく銭一つで何とかしてくれだ。笑わせんな。世の中そんなに甘かねえよ。俺はな、な説教聞きに来たんじゃねえんだよ。いいから受け取れよ。あ？このやめろ。金が、てめえこんな野郎。いい加減にしろ。さっさとその金拾って消えろ。カッコつけてんじゃねえ。所詮てめえだって元ヤクザだろうが。なめやがって。かかってきやがれ。仕方ねえ、少し頭冷やしてもらうぜ。チッ、うわっ。だらけだったもんだよ。とっておきの技見せてやれよ。ガッと行くぜ。だぜこりゃ。どこだ、あともう一万。お、当たった。何やってんだあいつ。よっしゃ。お、危なかったな。金なら無事だぜ。うーくせえ、落ちっかなこの匂い。ほらよ、なけなしの5万だったんだろ。なあ、マジでガセなのか。いろんなやつからあんたの話を聞いたんだ。5万であんたが仕事を回してくれるって。確かに俺はヤクザから足洗った連中に仕事を斡旋してる。そんで5万つったらあれだな、去年そのうちの一人から5万受け取った。
じゃあやっぱり。でもそれは斡旋料じゃねえ。俺が代理でスマホを契約したんだよ。その実費だ。スマホ？そいつに斡旋したのが医薬品メーカーからの仕事でな。いわゆる転売対策ってやつだ。マスクに風邪薬に消毒液、人の弱みにつけ込んで買い占める連中が一時期大量にいただろう。そういうやつらがネットに出品したブツを偽の入札でご破産にするって仕事だ。そんな仕事があんのか。かなりグレーな仕事だけどな。メーカーにとっても転売屋は毒にしかならねえ。そこで偽の入札って話になるんだが、そいつをやるにはどうしたってスマホがいる。けど元ヤクザはスマホを契約できねえ。だからあんたが代わりに契約を。ね、もっと真っ当な職が見つかるまでのその場しのぎだけどな。今みんな必死に歯食いしばってんだ。あんたみてえに恩着せがましくあぶく銭に押し付けてくるだけのやつに回す仕事はねえ。肩着の世界に戻るってのはきついよな。俺だってあんたと同じ元ヤクザだ。その苦労は嫌ってほど味わったけど、それでも真っ当に這い上がろうって覚悟があんたにあんなら、もし本当にその気があんなら、力になるぜ。どうだ。さっきあんた俺の金をあんなに必死になって集めてくれた。てっきりくすねるつもりなんだなと思ったんだ。でも違った。俺なんつーかあれを見て初めて自分が情けなくなった。俺は今まで人生をサボってきたんだって気づいちまった。頼む、お願いします。俺やり直してんだ。力貸してください。 OK、 分かった。でも土下座はよしてくれ。やり直すのはあくまで佐々木さん、あんたなんだからよ。俺ができんのは手助けだけだ。もちろん全力でやらせてもらうけどな。ありがとうございます。それじゃ明日もういっぺんハロワに来てくれ。こいつはそのための軍資金だ。こいつをどう使うかもう間違えるんじゃねえぜ。はい。さーて飯でも食うか。